ということで偽物です。ここにギブソンって書いてあって、裏にメイドイン USA って書いてあって、さもシリアル番号が売ってあるかのような番号が売ってあって、でここにレスポールカスタムって書いてあって、ギブソン工場で作ってないものは偽物ですよ。だからね、まあこうヤフーオークションとかそういうところはね、特にメルカリとかはね、実物を触って買ってないものっていうのは本当にこう吟味してよく見て何が違うとかってお勉強しながら買っていかないといけませんよ、という。でもこれ別に実物見ても初心者の人には分からんと思うけどね。自分だけがね、知らんすっげーラッキーな場所に今ちょうど降り立っている運命かもしれん、宝くじに当たったような気分やなわけがないんですよ。店頭ならそういうことに引っかかることはないと、まずないと思うんですけども、まああるかもしれないから気をつけてねって言うと、ネット上で売買するときはリスクとね、そういう見極める目を持っていかないとまずいですよっていう。でこれはまあ、僕はあんまりギブソンフリークじゃないんで、フェンダーフリークなんで、どこが何でどういう風なのって解説することできないんだけど、楽器屋さんが見ると3分ぐらいで、あー偽物ですねってわかるらしいです。ただしこっからが問題ないけど、だからといってめっちゃくちゃ粗悪品でもないから困るのよこれさっきみたいに一応弾けちゃうし、まあ、もちろん弾きにくいとかそういうところもちょっとあって、それちょっとだけここ直したいなとか思っちゃうけども、そこそこ直していけばそこそこの音は出ちゃう、弾けちゃう、意外と弾きやすかったりもしちゃう。言ってみれば1万円か2万円の価値はあるんだよこれそこが困ったもんやね。改造にはいいかもね、ちょうどいいかもね。
でも改造してもな、ここまで思いっきり偽物作りされてると逆に売りにくいよね。何かしたとして自分がヤフオクに出品するとしても出しにくいよね、こういうものは。ね、もういっそのことここがさ、ギブソンじゃなくて違う文字が買い取ってくれるならまだしまいけど、いろんなあの法律上云々のことに関しては今日は明言しません。使えなくはないから困っちゃうっていう。ちなみに今の音量のまんまでこっちの僕のハンバッカーのこっちでこいつで弾くと、好きなソリッドギターのフェンダータイプのフォルムにハンバッカーが乗っている僕の好きな音なんですけど、これまあ安物だけどね、こいつはね。